はい、ゲタさんガレージです。今日はね、ずいぶん前に屋根の修理をしたところをですね、確認するためにね、こいつ剥がしていきたいと思います。確認っていうよりも、後ろのハッチのところがね、錆びてるんでね、そこの修理をするためにね、剥がしていきたいと思います。はい、ここね。片手じゃやりづれえな。怒ってきた。ここはね、こいつを切って引っ張ると、そのまま抜けるんで、こいつが取れるというようになってるんですね。で、こいつ。一回。すごいことが分かったぞ。これも取らないとダメなんだ。この2本でミラーもくっついてるみたいですね。はい、これでね、フロント側が、はい、これで取れましたと。落っころしたビスが、こいつと、後ろのビスがわからない。はい、次にね、ここの、どうもこっちはね、ここもね、ここも取らないと多分ダメなんで。今の順番で言ったらこいつもね、回さないと。
そうするとね、こいつはね、こっからポイッと取れるみたいなんでね、後で14の10はい、これでちょっと置いといて、今のと同じ要領でね、こっちか。ここまで来たんでね、後ろのね、また今外しちゃって、ああ、持ってやんの。はい、これで取れたんでね、ここも。そんなに重要じゃねえのかな、これが。ここまで開くと。うわ、すげえ。
痛っ。すごいことになってんな、これ、後ろ。何かすごいことになりそうな気がするんですが、とりあえずこれ撮りたいんだけどね。これ撮るためには多分あれ六角っていうか、どこ？これも取らないといけないのか。押せばいい方だっけ、これ。押せばいいタイプね。怒るんだ。これでね、後ろが外れるはずなんですけどね。わかんないとかね。だからこれでいいのか。これで手が入るようになった。はい。これでね、ここか。
ここね、3箇所ぐらい止まってんだけど、4箇所かな。この工具はね、このために買ったんですよね、今回。よし、これで全部ね、降りたんでね。下していきたいと思います。で、どうなってんだよ、これ。とりあえず引っかかりそうなんでね、これをちょっと外しちゃいます。ここを外しちゃいます。真ん中。そういうことね。あれがついてる。両面テープが。ということは、カッター持ってきます。これってまさか。はい、ここにね。これって、まっすぐ向こうに入ってんの？ずーっと。
ほら。刃をね、新しいのにしてきました。多分そうじゃないと。お、すげえ切れる切れる。半分から前がすごい手が入らない。屋根にシワがついちゃうよ、屋根っていうか天井に。すごいよね、いろんなものが起こってきて。見てるとね、この間ね、やったあれの残骸とかも起こってくんだよね。どうにかここまで取れましたけどね、やっぱり3つこれがあるんでね、なかなか難しい、手強いですね。
半分がなかなか難しいです。こっちの方がやりやすいのかな。こっからね、カッターで来てくると思ったんだけど、どんどん、あれが増えてくんだよね。脇の2本は外れた。ゴールが近いけど
これでどうにか取れたみたいなんですよね。ほら、取れた。はい、どうにかね、屋根取れましたね。ここですよね。いいよね。はい、とりあえずこの間直したところの検証的には、こっちが、PRO15 のグラスファイバーってやつですよね。カーボンのシート。こっちが、そのままカーボンっていうかあれを塗ったところですね。どうにかね、できてるようなんだね。一度ちょっとこれをつけるもんもう一度つけて、屋根のこのままで、あそこ行きたいと思います。はい、とりあえずね、ここからの水の侵入はなかったようなんですけどね、裏面すごい錆びてるんでね、ちょっとこのままではあれなんで、この間使った、錆び転換剤を塗りたいと思います。この前に、ちょっと。なんか、全然落ちない。こうやって見るとね、穴開いてんだよね、こっち側は。とりあえずね、もうね、カビ転換剤こっちに行って、その後ね、FRP でまた埋めようかと思います。